はい、こんにちは、ずんどうです。今回ですね、神王菓子降臨やっていこう。で、しばらく6時からアップデートが開けて、そっからずっと編成作ってて、完成したわ。で、この神、山つかみを使った編成なんだけど、これマジで結構試行錯誤して、なんかいろんな編成、いろんなリーダーでさやってたんだけど、マジで山つかみぐらいしか適正キャラいないというか、まあ俺の組んだパーティーの範疇ではこの山つかみしかマジでおらん。もういいリーダースキル、この強いリーダースキル持ってるキャラが、まあこの子ぐらいしかいなくて、まあこの子は交換できるかな、まあ交換できるから最悪、まあ周回したいんだったら交換、まあ、周回するためだけに交換するのはちょっとどうかと思う、まあどうなんだろうと思うけど、まあマジで、まあ、ずらすだけで周回できるんで、まあ、そこは結構、まあ、結構いいなっていう感じかな。で、まあ、やっていこうか。で、もここで、このゼウスで、超越神ゼウスで、グラビティ打ってからの8億出して、全員8億出して、もう突破していくっていう、もう全員ワンパン、全部ワンパン、神王菓子ワンパンするっていう編成かな。山つかみが超越神にして、体勢振ってる。これ欲しいね。でシルビーは、まあ、武器じゃなくてもいいかな、まあ、武器の方が強いけど、まあ、このスキルがあればいいと。でゼウス超越神ゼウスでしょ、待って、めっちゃ噛んじゃった。超越神ゼウス、これがね、まあ、このスキルが強いと。で武器は何でもいいね、副属性光の武器で何でもいいっす。この武器はキューピッドの火の帽子、まあ、この武器でいい。んー、てかこれはもう本当に、まあ、コードギアスの外れキャラだったから持ってきただけなんで、マジで何でもいい、光でも木でもいいけど、まあ光がいいかな。で挑戦、転生挑戦、超覚醒何でもよくて、魔鉱石ね、スキブ足りてるんかな、まあ、魔鉱石にした。これ魔鉱石がねマジで強い、まあ、交換できたからみんな持ってるかと思ってる。まあ、これはもういいかな。でこれなくて OK、 遅延もなくて OK で、ノルディスが7強上限で、ここハイウィンドにしてるけどいらねえな、ちょっと待って。 OK、 急遽これにしてきたわ。なんとかセルレギオスだっけ、なんだっけこの子の武器、これ V 破壊あるね。結構前のパーティーだったわ、さっきの前の編成のやつだったわ、ボツ編成ね。でこれ V 破壊があればあるほどドロップ率 10%、まあ、10% 上がっていくんで、まあ、この V 破壊ボーナスは武器とかでつけた方がいいと思ってるわ。でこのパーティーは1個で、まあやっていこうか。でノルディスにこれつけて2個かな、これで、まあ、何でもいい、本当にこの武器も V 破壊の武器だったら何でもいい、本当に。でこの武器で2個で、3個目も、まあ、何でもいい、これも何でもいい。で V 破壊3個、まあ、30% かな、 30% 上昇してるって感じかな。バッチガイ HP いってこう。いやモンハンね、俺ね、まあ経歴、プレイ歴としてはセカンド G、 サード G、トライ G でライズかな、ワールドもやったわ、ワールドも一時期やってたけどあんまハマらんというかやらんかって、まあ、トライ G じゃなくてライズやってたらめっちゃやったかな。でここ6消しね、6消しというか、まあ、超消し発動、光を超消し発動かキー超消し発動かでいいかな。でマジでもうトライ G とかさやりまくってたな、 3DS のさトライ G、 浮かむるバスとかめっちゃさなんか難しい、水中だったからさ超難しくて、いや苦戦した記憶があるなこれ。浮かまるはいねえんか浮かまるはいねえじゃんってか。でこれ打ってずらすと、まあ、こんな感じで魔鉱石とか打ったりしてずらすと、いやちょっとねライズのキャラかな、いぶし巻彦だっけ、あのキャラがさ結構まあやってたけどあんまり記憶にねえななんかあんまいぶし巻彦さ、巻彦で合ってるっけなんかな、日本人の名前みたいけど、これどうか、なんかねあんま思い出っていうか記憶がねえな、戦った記憶全然ねえんだけど、ポリューだって倒して OK、 半分7割削った。でここであれとか山月もどうか、山月もはセカ G かな、この子は確かセカ G だよね、セカンド G のさやつだよね。でこれ打ってこれノリス打ってくださと、いやー山つかみねちょっと楽しそうなんだよな、討伐すんの、モンハンで、モンハン本家の方ね、本家の方のモンハンさ
山つかみマジででかすぎんだろ、なんでだこれこれでかすぎんだろでさ、すごいすごいんだけど、でこれ挑戦のとこかで、ノルティス打ってずらしていこう。 OK。 いやマジでモンハンはね、マジでみんなとやるのが楽しい、友達とやるのが楽しい。ソロプレイ、ソロプレイも楽しいんだけど、やっぱね友達とやるのが一番楽しいね、モンハンって。でこれ打とうか、これ打って、いや最大4人で遊べるからさ、4人で集まってやってたんが懐かしいと思って、ちょっとモンハン楽しいね。これ倒していこう。今はやってないかな、今は全然もうやってないけど、来た陣容ガシュ。いやいいね、陣容がもうなんかもうこの OK、 これ打って。陣容がもうさ、足やっぱかっこいいな、赤黒、赤黒のキャラやっぱかっこいいな、好きだわ。でノーリアンジェムスギガ打って、ウスチョコシンデウス打って、でノーリディス打ってずらしていこう。これでまあ V 破壊もできるね、 V 破壊もできつつ発力パンチで全部破壊と。いやどうと、これどう、みんなこれ、まあ、周回もがてら、陣容が亜種のスキル上げもできがてらって感じかな。まあこんな感じ、まあ V ボーナス、 V ボーナス、 V 破壊がちょっと少ないかな、ちょっと少ないけど、まあ全然まあ周回できるというかね、全然周回できるし、いやなかなか、まあ結構実は2、3時間ぐらい、ごめんねちょっと噛んじゃった、2、3時間ぐらいやってて編成組んでて、まあついにできたかな。でプレイ履歴を見ようかな。でめっちゃ腹減ったな。3分で周回、まあ3分で V 破壊とか、この交換所の龍剣か、龍剣とどれだっけ、あれないかな、どれ、どこどこどこ、これか、龍剣、これを集めていこうって感じか。いやなかなかこれ集まらないな、難しい、多いな、てか20体10体。でこのバゼルギウスのやつはモンハンコロシアムか、まあ、とにかく龍剣はね、まあ、この周回編成で、まあ、全然楽々できるかなっていう感じかな、周回、まあ、V 破壊をもっとつけれればつけた方がいいけどって感じかな。うん、まあそんな感じで終わろう。じゃあね。で一応本体、この母体のね、母体のキャラの代用とかも言っとこうかな、まあ、できる範囲で。俺さ代用わかんなくて、俺もさ一人間だからさ、この代用がもう適してるって、正解キャラがわかんないけど、まあ、シルビーいないかな、まあ、5ターン半減と属性吸収続くキャラだったらいいんだけどって感じかな。でこの武器は何でもいいと。で山塚メア代用はいないかな。で超越神ゼウスも母体の代用はいないと。でこの武器もまあ何でもいい、この武器は何でもいいと。で挑戦ね、挑戦はねこれ2ターンで2ターンとか3ターン2、3ターンで打てる覚醒スキル、覚醒無効スキルでいいと思ってる。まあ軽く出るしいいね、この子アテナ、風琴アテナとか、まあ今水着ガチャでさ、まあ、手に入れた方がまあまあいるかなと思うんだけど、ターディス、夏休みターディスでもいいとって感じかな。であとこんなんでもいい、この子でもいいね別に。まあ3ターンで、あ3ターンどうだろう、うーんまあいいのかな、3ターンとか、まあ、とにかく3ターンとか2ターンとか、まあ、4ターンでも最悪いいかな。で打てる覚醒無効キャラでいいなっていう感じかな。でノルディスはあれまあなしというか作ってる方多いかな。で、まあ、この武器は V 破壊がいいと思ってる。よし終わろうじゃねー。